1分で解説数字講座。今回は第6回16進数の世界の内容をざっくりと紹介したいと思います。前回の講座で16進数を紹介しましたが、実は身の回りには数字と A から F までのアルファベットを使った文字列がたくさんあります。例えばフロアの回数や鉛筆の濃さ、他にも座席番号や紙のサイズなどなどたくさんあります。これらの文字を16進数だと思って、その数を10進数に変換し、素数かどうかを確かめるのがおすすめです。また見た目において10進数と16進数の両方で素数になるケースもあります。例えば11は素数ですが、これを16進数だと思うと、11というのは10進数の17に対応します。17も素数ですよね。このような楽しみ方もあるのです。いかがでしたか？ 16 進数を知れば見える世界が変わります。詳しい解説はぜひ本編の動画をご覧ください。今回はここまでです。